はい、こんにちは、ジャンゴです。今回はドットユーシャ、やっていこうと思います。ということで、神話なし縛りの、無課金30日4000系やっていこうと思います。ということでね、行きましょう。6日目ですね。さてさて。でね、なんかね、ちょっとね、iPad のね、OS を、アップデートしたら、ちょっと画面収録の調子が、少しね、おかしくてですね。まあなんか今までね、ゲーム音がね、ちょっと、普通に撮れてたのが、なんか二重になってるというか、多分ね、この声がね、突然切れたけど、ちょっと待って。これがね、なんかね、どうもね、マイクの方からも入っちゃって二重になってるっぽいんだよね。少なくとも昨日録画した分はそうなっていて、以前にもそういうことが起きたことがね、まあ、なんかあった気がするんだけど、その時もね、ちょっとね、直す方法わかんなかったんだけど、ほっといたらね、なんか直ってたというか、おそらく、まあ、アップデートというか、勝手に直されてたんだと思うんですが、まあ、今回もね、ちょっと、直し方はわからないので、しばらくはこれでいくしかないかなと思ってたりはするんですが、まあ、もしかしたらね、今のこれが直ってる可能性もなくはない、っていうか、そっちのがいいんだけど、どうだろうな、という感じですね。まあ、ちょっとね、取りだめしてる分もあるので、まあ、これをね、公開しているタイミングでどんな感じかっていうのはちょっと、なんとも言えないんだけど、まあ、ね、他の動画、ね、この動画はいいけど、っていうかまあ、ドットユーシャはね、一応毎日、どちらにせよね、更新しようと思ってるからいいんだけど、まあ、他に関してはね、ちょっと調子が良くなるまで、様子見る、新しく撮るのは様子見ようかなと思ってるものもあるんですが、まあ、そんな感じですね。はい、ということで、まあ、もしかしたらね、ちょっと音、被ってる、かもしれないんですが、まあ、そうなってたら、まあ、それはちょっと、我慢してみてくれっていう、そんな話ですね。まあ、どっちにしてもね、ドットユーシャで、やっていくことは変わらないし、まあ、毎日ね、ちょっと、こんな感じでね、進めていって、達成してよ、みたいな動画なんでね、撮るには撮るんですけどね。さて、というわけで、6日目、始まったので、まあ、今日と、明日、あと2日で1週間経過って感じですね。なので、まあ、そこまでにどれぐらいいけるか、というとこなんですが、まあ、サーバー開始した時期がね、ちょっと1日遅れだったんで、星アップ応援の方についてはね、あと22時間しかなくて、ちょっと今回星11体っていうのを、明日までにゲットするのはちょっと厳しそうなんで、ちょっとね、このオレンジの文様が取れないのがきついかな、ということは、思ってますね。まあ、しかしね、今日中に星10作れるかって言われると現状こんな感じなんで、まあ厳しいかなというとこですね。でね、一つ気づいたことがあって、神話なし縛りをやってるわけなんですが、神話なしだとね、きつい、伝説で構成するしかないんだけど、伝説ってさ、育てやすいっていう風に、まあコメントで言ってた人もいたんだけど、全然そんなことなくて、やるまで気づいてなかったんだけど、重ねやすいかもしんないんだけど、重ねやすいから星上げやすいともならないんだなっていうのに、ちょっとね、やってみて気づきまして、っていうのも、まあ、神話の、三属性でもね、神話の勇者って、ここの枠がね、獅子英雄というか、ガチャから星5出てくるキャラで OK なんだけど、伝説キャラってね、ここの枠がね、星4を星5にしなきゃいけなくて、で、そうなった時に、何が起きるかというと、伝説、まあ、神話禁止縛りだと、星5より星3が足りなくなります、ということに、まあ、やってみて初めて気づいたという感じですね。今ね、ちょっと星上げができないで止まってる理由っていうのが、大体ね、星6を作れないっていう状態で止まってるんだよね。ここの星6を、なかなか素材用の星6作れないという状態で止まっていて、で、星6を作ろうとした時に、まあ、伝説、なんて言えばいいんだろうな。
神話は、使わないんで、一応伝説ね。まあ、素材にだったら、神話使っていいようにしてるけど、神話自体の星を上げることはしないっていう風にしてると、星6作ろうとした時に、伝説の星6作るしかないんだけど、伝説の星6作ろうとすると、星4のキャラを星5に上げなきゃいけないっていう数が増えて、結果的にね、星4を星5にする時の、星3が足りなくなるということで、すごい星上げにくいっていう、感じがね、やってみて分かったというか、これ結構きついわ、本当に。で、神話禁止じゃなかったら、このアカウントって結構良かったんだよね。もう素材にしてしまったけど、パンク引けてたり、タナトスがいたりするので、前衛をね、パンクタナトスにして、イレイヤさん、配られてるやつゲットできてたでしょ？まあ、あと、ヨーコを素引きしてたし、シニナもいたから、まあ、これにね、フレイヤか、この新しいね、トレイサーとか入れたら、もう神話で6人とりあえず無凸だけど作れて、そこからね、凸が進んでるやつ一時的に伝説使うことはあっても、徐々にね、星上げが、被ったらできるので入れ替えていくっていう形で進めれば、このアカウントね、かなり、順調にね、進めてたアカウントなんだろうなと思うんですが、まあ、シシニナパンクは素材になったし、ヨーコーと、ヨーコーと、なんだっけ、ちょっと待って、名前が飛んでしまった。ヨーコーとイレイヤさんはね、まあ、ここの交換でね、伝説キャラに切り替えてしまったしということでね、まあ、もう、このアカウントは本当に、神話使わず行くんで、まあ、できない話ではあるんだけど、いや、何の縛りもなしだったら割と、いいアカウントだったかなみたいなね、そんなことをねちょっとやりながら思いましたという感じですね。はい、ということで、まあ、ちょっとねかなり現時点では厳しいなと思いながらやってるわけなんですが、そうだね、これどうなんだろうね、本当にちょっといけるか怪しくなってきたなと正直思ってたりはする。っていうか前回の、30日4000系のペースから考えるとかなり悪いという、感じですね。今ね、前の感じだったら、もうすでに1000系は行ってたはずなんだよね。でも886系ということで、まあ思うように育成が行ってないなというのは、かなりね、強く、感じてるとこですね。これは後でいいや。はい、ということで、まあね、いろんなとこちょっと、回収しながらね、やっていってますが、苦戦中ですと、ということですね、要は。そうだな、まあここは、一発殴りまして、現象の塔とかの、報酬も受け取りながら、やっていきましょう。ね。あとは、あれか、ここら辺受け取って、レベルが、あれかな、クイック作戦で上がるかな ?2 回やれば多分上がりそう。上がった、OK。じゃあこれで一旦、進めていきましょう。そうね、まあそんなわけでちょっとね星3結構大事に、あ、そうそうそう、星4もね、このトベリとかありがたい、星3星4をね、前の挑戦よりももっとね、大事にしていきたいかなというところですね。正直ね、星3を売却するなんてとんでもないっていう状態かもしれない、こっちのアカウント。星3必要な数だけで言うと、伝説縛りの方がはるかに、たくさん必要になるので、難しいと。俺ね、前のアカウントの感覚で、最初ね、星3もね、クイック選択で、売却しちゃってたんだけど、そこがね、失敗だった。まず最初のつまずき。まあ、そもそも、この、
魂の結晶ね、魂の結晶を、神話禁止縛りだと、そもそもジルとかタナトスに変えることもないし、まあ、陽光とかにも変えられないんだから、まあ、この下のやつと変えるしかないんだよね。だったらなんか無理に、魂の結晶を集める意味ってそんなにないのかなと思って、まあ、それだったらね、普通に、星4、星3は、突如にずっと持ってるのがベストなのかなと思っていて、まあ、それをね、ちゃんとしてないっていうところが、まあ、ちょっとつまずきの原因かなということで、まあ、失敗したらね、次のチャレンジの時は、そこはもうちょっと改善していきたいかな、ぐらいの、感じですね。まあ、もちろんね、今回成功できるように、ちょっと頑張るんだけど、なんか、今の時点だと結構雲行きが怪しいなと思い始めているという感じですね。お、スラルありがたい。お、ミノスありがたい。オッケーオッケー。そう、なんだかんだね、素材が結構ありがたくて。これでね、ウィリアムとスラルどっちが重要だったかな？今必要なのが、ちょっと待って、アリスを星、上げするのであれば、必要なのはスラルか。アリスだとスラルを必要としていて、サンドラだと、あ、サンドラもスラルを必要としている。なるほど。ということなので、ウィリアムじゃなくてスラルの方を、突進めないとって感じですね。ほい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 。そしてまた音が消えちゃってますね。ちょっと音復活させる。あとは、ああ、そうだね。これで、ミノスとアリスを、星上げできるようになったので、まぁ、ちょっとここはね、星6、作っていきましょうか。これどうしようかな。ちょっと迷うんだよな。まあ、アンネリアと、ラファエルは、取っときたいからこの形にならざるを得ないのかな。ちょっとアンネリアは1体使いましょうか。これでミノスの星6を作る。オッケー。さらにアリスを、あー3体、これちょっときついね。とりあえずグルートとサンドラを使いたくないと思うとちょっとできないな。どうしようかな。まあ、こんな感じで結構素材集めがカツカツ、になっておりますというとこですね。ちょっと待って、さっきのミノスを使って、さっきのミノスを使って、とりあえずエランドさんは、育てましょう。まあ、そうなると結局あれか、アンネリアは使わざるを得ないか。これでいこう。OK、まずは星8を作る。よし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 。そうだね。まあ、とてもじゃないけど、今日中に星10作れそうにないね、このアカウントでは。まあ、残念ですが、仕方ないかなというところか、それは。で、ちょっと待てよ。どうしようかな。一旦、一旦軍ロズ突っ込んじゃうか。ちょっと待って、でもこっち2体必要なところも良くないんだよな。いや、でも星9、そうだな。まあしゃあないか。これ一旦、軍ロズ解体して、あなたの突を進める。これでね、星9一体っていうのを達成できたので、ちょっと待ってね。星9一体作るを達成した。星9二体か、こっちの報酬は。そっちじゃなくてこっちですね。これを受け取る。そしてだ。まあ、ちょっとね、この辺、重ねられるやつは重ねて、で、そうだな、まあ、あれか、新しく、一旦アリス入れましょう。一旦無凸アリス入れて、森4体にしておきましょう。そうだね。他に、伝説だとね、選択肢ちょっと、厳しいかなということで、こんな感じにしておきましょう。そしてだ、どうすか。まあ、一旦エランドレベル上げていくか。あなたのレベル上げるのもいいんだけど、ちょっとね、
エランドの方も、強化していこう。ちょっとね、これダイヤは惜しみなく使う。あの、レベルもね、かなり上げないと、このね、縛り内容では達成できそうにないので、ね、経験値ポーションにダイヤはかなり惜しみなく使っていこうと思いますという感じですね。ほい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 。まあまあまあ、それなりに、戦力アップできてるかな、今日は。それでもね、まだ 1000K 行ってないからね。これの、コンペと消化して、静電レベル上げて、どうなってるか。まあ、これでも 929K か。1000K が遠いね。なるほど、なるほど。ここはね、ただの星5のピースが欲しいけど、残念ながら、陣になってるので、今は引きませんと。そうだなぁ。思ったよりきついんだよなぁ。本当に。あとは、あ、そうだね。種族召喚に関しては、ちょっと動画外で回してしまった部分もあるんだけど、これね、伝説交換するんだったら25でいいので、ね、まあ、あ、でもこれあれだね。もしかしたら、素材用の獅子英雄と交換する方がいい可能性すらあるのか。だから保留かな、一旦。そうだよね。今結局、ラファエルとかを星5の素材に使っちゃってるんだけど、まあだったら結局ね、何でも星5はいいわけだから、安い20のね、獅子英雄で交換していった方が、星5手に入る数は多いから、神話禁止である以上、これはね、もしかしたら20で交換する方がいいのかもしれない。どっちにしろ本体は、被りやすいわけなんでね、伝説だったら。だから本体を被すっていうのは、非常手段として、むしろね、星5の数、素材用の星5の数をたくさん手に入れるという意味では、ね、まあ、そうですね、種族頂点は、獅子英雄と交換した方が、この伝説縛りはいいような気がしてきてますね、今んとこ。そうだな、まあ、今分かってる、プレイ状況でね、今分かってることとしてはそんなもんかもしんないね。そして、本日中の 1000K はちょっといかないか。本日中のというか、今回の動画内での 1000K はちょっといかない感じですかね。まあスゴロクとか行けばもう少しね、経験値ポーションは手に入るんでしょうけど、まあそれをしたところでね、そこまで大きく変化するわけじゃないからね。そうだなぁ。まあ、とりあえずこんなもんか。あとは、1200、1060、1300、1350だから、まあそうだね。これは今日中に行かないから、これ全部回収しちゃって良さそうだね。OK。ちょっと回収しちゃいましょう。はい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 。まあね、レベルアップまで、ね、その日の間に行く可能性があるなら、止めるという方法でやってはいるんですが、まあ、おそらくね、ちょっと、行かなそうなんでね、1000を超えそうにないから、回収してもいいでしょうということでね、まあ、だったら忘れないように気をつけるみたいな、ね、ことを考えなくても済む分、今回収した方がいいかな、ぐらいの感じですね。で、闘技場とりあえず3回、適当に殴っておきましょう。よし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 。そうね、まあ、とりあえずこれで、一通り回収できましたよと。で、10連いけるなら回しちゃいましょうか。うん、ソフィア。あー、アイヌいいね。オッケーオッケー。素材として、ありがたいところですね。さらに、星3、星4がここで回収できるのがでかい。ちょっとダメなんだよね、そこね。いやだからね、この星3大事にしないといけない。星4、星5にするためだけに使って、なるべく売却はしない方針でいきましょうということですね。あとは、
今回はね、伝説というか神話か、神話が引けてないので変換は取っておきましょう。そうだな、そんなとこですね。あと2回ちょっとこれやりますか。あと2回戦って、種族召喚のキューブゲット。これを、今回ちょっと森で引いてみよっか。はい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 、なるほどね。できればウィリアムよりスラルの方が良かったですが、まあウィリアムでもいいでしょう。ってとこかな。ちょっとこんなところかもしんないね、現状できる範囲だと。なかなかね、ちょっと星上げも進まないし、レベルも進まないし、そう、総合力的にもね、ちょっと戦型1週間でいけてないときついよな。だってだんだん伸び悪くなってくるはずなのに、1週間の時点で戦型いってないと1ヶ月4000だから結構ギリギリになるのかな、うまくいったとしても。ってとこですね。まあこういうね、あの三次元神話英雄選択とかこういうのがね、途中で手に入るのも、前回はプラスだったんだけど、今回そんなプラスになんないからね後半の追い上げもあんまり望めないでしょっていうことを考えると、結構厳しそうな気もしますが、頑張っていきましょう。ということでね、まあ今回はこの辺で終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょ。